の紹介。はい、去年の4月そう、4月末から5月に姉妹でやりまして、私たちはお金がなかったので自分たちで作ろうと思って、この外観全部自分たちで手作りで作りました。生搾りジュース屋さんやるって言った時に、もう私がもうパーンと思いついたのがこれ、もうジャングルもじゃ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 をイメージしてまして、葉っぱとか全部自分がつけて作るっていうので、かれこれ1年ぐらい、はい、経ちます。1年半ぐらいですね。はい、きっかけは彼女がコロナで海外に行けなくなっちゃいました。なんかお姉ちゃんなんかやりたい、なんかキッチンカーやってみたいんだけどって言って、分かったよって言って、パーンって1週間で作ったのがこれです。海外の生搾りジュースって本当に美味しくて、日本って生搾りジュースがビーっていうミキサーのジュースだと皆さん世の中思ってるんですよね。そうじゃなくて手搾りの 100% のジュースって美味しいんだよっていうのを海外でやっぱ経験したので、コロナになっていけない、いけないから、じゃあ日本にキッチンカーでこういろんな人たちにその生搾りジュースの美味しさを伝えようと思ってキッチンカーにしました。こちらですね。去年だから、キッチンカーやって、今年の7月にこのスタッフマミっていう、母は強しっていう会社名で起業しました。これは全部ハンドメイドのアクセサリーでして、本物のお花を入れたアクセサリーを作ってます。こうヘアゴムだったりピアスとか、イヤリングとかで、今日新作ビーステージさんの今日新作でバタリティマークたちがサポートしますよっていうサポートマークとか、あとイニシャルキーホルダーとか、うちの今の人気商品ミマモルって言って、子供たちの人気キャラクター見守ってくれるキャラクターで、お守りみたいな感じです。はい、こんな感じなのを今総勢20名のママさんが制作場所に来て作って、子育てしながらも、働ける会社を作りたいと思って、今久米川と西川餅と来月岩槻にオープンします。で全国展開しようと思ってるので、これも広告会。はい、よろしいですか。はい、PR、はい、はい、ということでね、今後ですね、コロナがちょっと終わったら海外進出も実はじゅじゅじゅ考えてまして、はい、日本だけじゃなくてって、まあ、日本埼玉しか行ってないんですけど私たちただ、まあ、次は海外にキッチンカー持ってて、海外でも仕事したいから彼女は、なんでそういう夢を持ちながら、まあ、私はこっちのハンドメイドの仕事は全国展開しようと思ってるので、まあお互いにね、まあ、目標を持ってやってるって感じです。はい、ありがとうございます何も入れてないんで、果肉もたっぷり入って、完熟のパイナップル使ってるんで、もうこの自然な甘みってそうですよね。今日はもうノーマルな、いつもなんかフルーツジュース飲んでる方だったらわかるかなと思います。違いが、防腐剤とかがね入ったりしちゃいますよね、オレンジジュースとかも。ちょっとあの果肉がいっぱいなので、ストローで吸えない時あるかもしれないんですけど、潰しながら飲んでみてください。はい、パイナップルジュースです。環境の場所で仕事をしたいと思って、その中でキッチンカーを選びました。私は21歳の時にバックパッカーで東南アジアを回っていて、その中でタイ料理が一番こう食べた時に感動したので、タイ料理を勉強したいと思ってこのタイ料理を商材に決めました。
館を持ってるのが北海道と埼玉県と東京で持ってるので、まずそこでこうタイ料理をやっているキッチンカーがいるってことを知ってもらって、こう徐々に徐々にタイ料理キッチンカーを広めていきたいなと思っています。これはあの北海道にいた時に絵を描くのが得意な友人がいまして、その子が描いてくれました。顔もそっくりに描いていただいて、とても可愛くなってます